第2回二次メンズプロデュース大作戦、イエーイ、あやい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 やー、来てしまった。始まりました。乙女になる準備できていますか？できてますか？なんだこの台本。ノリで書きました。はい、お手本となる乙女の皆さんをお呼びいたしましょう。審査員の皆さんです。どうぞどうぞ。はい、えええイエーイイエーイどうぞどうぞ。知りそう。なんかこう一番誰に期待してるとかあります？なんかニューイさんとかめちゃめちゃ気になる。私は、X 君とグエルさんがあんまりそういうイメージがなくてすごい楽しみにしてます。おー、あんまり期待してほしくないかもしれない。さて、まずはね、今回の、シチュエーションのね、テーマをご紹介いたしましょう。先日行われました、企画発表配信をご覧の方はご存知かと思いますが、改めまして、今回のテーマは職業です。はい、1、パティシエ、サッカー選手、政治家、警察官、バラエティに富んだラインナップを揃えてみました。はい、すみません、はい、よろしくお願いします。よろしくお願いします。じゃあ、はい、そんな感じで本戦の方を始めていきますか。いきましょうかね。はい、はい、いよいよ。はい、では一つ目のテーマの方はパティシエ。はい、言っちゃっていいんだっけ。いいんだっけ。はい、ひなのチームからは三枝明菜さんです。僕のチームからは、春崎エアルです。はい、もういきなりいきますか。もういいと思います。じゃあ流していきますね。はい、シュークリーム4つ。クリーム詰めてきたからお客様にお渡しして。うん、ありがとう。あ、いらっしゃいませ。今お仕事帰りですか？そうですか、お疲れ様です。今日はどれにしますか？今日のおすすめはこのケーキです。これ俺が作ったんです。これにしますか？ありがとうございます。あとこちら。はい、かしこまりました。これ好きですよね。あ、ちょっと待っててください。試作品なんで形は良くないんですけど。はい、よかったら新作クッキー味見してきませんか？どうぞ。うわあ。そのまま口持ってくるとは思わなかった。あーんってしちゃう形になっちゃいましたね。すみません。ダメですよ、そんなの男にしちゃ勘違いされちゃいますよ。勘違いしてもいいんですか？こんな時間にごめんね。新作のケーキができたんだ。初めては君にって決めてるから、いつもの感想を聞かせてほしくて。ん？私の好きなものばかりで嬉しい。そうだよ、このケーキは君のために作ったんだ。色も形も素材も全部君のためだよ。お口に合うといいな。え、ダイエットしてるの？ははん、さては僕のケーキが美味しすぎて毎日買ってるからだな。正解でしょ。お店まで来てくれるもんね。君のためなら毎日作ってあげるのに。そんなにケーキ
好きだったっけ？それとも僕のことが好き？あーちょっとはぐらかさないでよ。え、おいしい？すごく嬉しいよ。そんなにおいしい？そこまで言われたらもっと食べさせたくなっちゃうな。太っちゃうから嫌だ。でも僕のケーキ食べたいでしょ？僕はどんな君でも大好きなんだけどな。外見なんて関係ないよ。僕は君だから好きなんだ。この僕がこんなに愛してるのに、君はまだ不安なの？しょうがないな。ほら、おいで。いっぱい抱きしめて、もういらないってくらい愛してあげる。君が世界で一番可愛くて、俺はとっても幸せなやつなんだって、分からせてあげなきゃね。終わったらさ、僕も一緒に寝直そっかな。はい、いかがだったでしょうか。私も三食ケーキ食べてデブになりたい。やばい、今やべえ、今ぜもうやばいよ。なんで今食べてるのが自分の指なんだろう。めっちゃ噛んでめっちゃ噛んでなっちゃうよ指が。やばい、いいんだ。やばい、やばい。最初からこんな甘くていいんですか？死んでしまう。大丈夫ですかこれ。自分の口から気持ち悪い声しか出てこない。うんとか、うんとか。なんか特に誰々くんのこのあたりのセリフの言い回し良かったとかありますか？AR くん、AR くん、AR くんの僕のこと好きがちょっとあんなに一緒に拾われると思わなかった。後半の畳みかけやばかったですね。ガチやばい、あれは正しい使い方だよ。なんか最後のくんいつもとはちょっと違うような声色でなんかボイス取ってくれたな。なんかワンコっぽかったですね。めっちゃかった。そう、すごいすごい今回すごい対照的で、うん、そのアッキーナさんは可愛さの中にこうチラッと男らしさが見えてるんですよ。で、逆にオスが見えるの。エールさんはかっこいいもう男で攻めてきた中に可愛さがチラッと見えて、そのケーキおいしいとかがキラッて、そのこの対照的ですっごくよかった。わ、うん、かる、わかる。ちょっと出すのがな、そう、全面に出すんじゃないのがいい。マジで、本当。これが純粋な気持ちでやられてるのか、本当はドスケベなのかっていうので解釈がまた分かれると思う。ドスケベもいいな。どっちもいい。どっちでもいいな。でもどっちでもいい。すこすこさん息してます？生きてる？生きてる？死んでた？ちょくちょくこううめき声は上げてます。あ、なるほど。